私の名前は沙織、32歳。中小企業で経理の事務を担当しています。かつて私には、ひろゆきという名前の夫がおり、新居にほど近いひろゆきの実家に住む義母たちとも関わりを持っていたのですが、義母を筆頭に、義士と義妹、そして義弟からも、ありとあらゆるひどい嫌がらせの数々を受けていました。その結果、私はパニック障害に加え、逃避行動により唐突に失神するというヒステリーを患うことに。受けた暴言は思い出したくもないほどに悪質なものでしたが、暴力行為もそれに引けを取らないひどいものでした。例えば、ひろゆき一族と出かけた外出先で、義母と義士にまだ赤信号なのに道路に押し出されて車にひかれたり、熱湯の入ったやかんを腕や背中に押し当てられて、やけどを負ったり、割れたガラスの破片を靴に入れられて怪我をしたり、転んだふりをしてピアスと髪をつかまれて、そのまま引きちぎられたこともありました。こんなひどいことは、今日昼ドラでもお目にかかれないのではないでしょうか。結婚してから少しの間は自分が気にしすぎているのだろうと思いましたが、義母たちの行動は日増しにエスカレートして止む気配がなかったので、私は自分がどんな目に遭わされているのかをひろゆきに伝えることにしました。するとひろゆきは涙ながらに身内の行為を謝罪したものの、あれは事故だったんだ、だの、悪気はない、だのと、義母たちが故意にしたことを認めません。それならばと、義母たちの行為を録画してみせても、ひろゆきの言うことは変わらず、私の味方にはなってくれませんでした。道路に突き飛ばされた時には、さすがに警察に相談したのですが、当時は全く取り合ってもらえず、こうなったらと入院先に義母たちが来た際に、わざとだったと認めた発言をこっそり録音して提出したのに、結局は無意味でした。事件として扱ってもらえても小さなものだったため、報道されなかったのです。報道されれば、ひろゆき一族にとって不都合な展開になると目論んでいた私は、悔しくて週刊誌に売り込みに行こうかと真剣に悩んだほどです。私とひろゆきは学生時代からの付き合いで、その勢いのままに大学4年生の時に学生結婚しました。幼い頃に母を亡くして仕事が忙しい父とは疎遠状態になっていて孤独だった私は、結婚し自らの家庭を持ったことで幸せな気持ちでいっぱいになりました。しかし、今となっては若気の至りだったと思うより他ありません。結婚生活はアパートでの二人暮らしからスタートしましたが、義母やひろゆきの親族には、片親育ちは非常識で困る、だの、夫の家に入らないなんて、嫁の自覚がないバカ女、だの、お前のような女と暮らしていたら気がおかしくなる、だのと、結婚当初から言われのないことで責められてきました。ひろゆきはこの時も、あの人たちは俺たちを心配して言ってくれている。悪気がないんだからとやかく言うのはおかしい。と言うだけだったのですが、男性はひろゆきしか知らず、実際自分の育ちに後ろめたさのようなものを感じていた私は、長い間、ひろゆきは私の夫だ。義母たちのことがなければ優しいし、私たちの間には愛情と信頼があるんだと、自分で自分を騙し続けていました。無駄な我慢で自分の傷を広げていたのです。次々に結婚した周りの友人たちは、間もなく子供を授かり、家族で仲睦まじく日々を謳歌する様子が耳に入りましたが、私には友人たちのような幸せがなかなか訪れませんでした。一向に子宝に恵まれない私を義母たちは責め立て、親類一同が集まる席では一層の地獄が待っていたわけですが、今思えばストレスにさらされ生理が止まってしまっていたので、当然といえば当然だったのです。こうして嫌がらせを何年も受け続ける中で、世間とのギャップを少しずつ感じた私は、結婚8年目にしてようやく離婚を決意しました。しかしその矢先に転機が訪れます。義母が60にも満たない若さで倒れたのです。
この事実を前に、ひろゆきの親族は、お前が心労をかけたからだ、と、一斉に私を責め立て、お前が謙虚なんだから、お前が責任を取れ、と言ってきました。ひろゆきも同じ意見でした。ちょっと待ってよ。私が今までお母さんに何をされてきたのか知らないわけじゃないでしょ。私をあれだけでひどく扱った人間もどうやって面倒見ろって言うの？私、絶対にお母さんのお世話なんてしないから。私はそう主張しました。すでに離婚を決意していましたし、そもそも義母には人間扱いされなかった恨みが山ほどあります。ひろゆき一族の言い分に乗る形で自分に火を作りたくありませんでしたし、一貫して何もしないことを宣言しました。しかしひろゆきは、私の強い拒否を怒るばかりで、一向に話を聞こうとしません。お前はお袋がかわいそうだとは思わないのか？いくら仲が悪いからって、家族なのに助け合わないのはおかしいだろ？助け合う？私がどれだけ助けてとあなたに訴えても、悪気はないんだって言うばかりで、一度も私の味方になってくれなかったよね。それはもういいから、絶対にお母さんを引き取るなんてことしないでよ。仮に引き取ったとしても、私には関係ないからね。こうしたやりとりをした数日後、ひろゆきは私の許可なく、義母を我が家に引き取ってしまいました。大方、引き取ってしまえば私が面倒を見ざるを得ないとでも考えたのでしょうが、そうはいきません。犬や猫を拾ってきたのならまだしも、義母に情が湧くことなど絶対にないというのに。私は宣言通り、義母の介護を一切無視しました。食事を作りはしましたが、介護食にはせず、至って普通のものを作り続け、おしめの取り替えもしません。ホームヘルパーの手配等にも一切関与しませんでした。はじめこそ、ひろゆきは私に介護をやるようにときつく言いつけて家を出ていましたが、本当に私がしないと見るや観念し、自ら義母の世話をすることに。ひろゆきは、私が出勤してから義母に食事を取らせて自分も出勤し、帰宅後も義母の食事が済んでから身の回りのことをする生活を送り始めました。当然、私は義母のことなどお構いなしに朝はさっさと家を出ましたし、夜は食事を作って自分だけ済ませたら、あとは部屋で好きに過ごしていました。それから1週間も経たずに、ひろゆきは目に見えてイライラし始めました。私が自分の思い通りにならなければ逆ギレし、暴言が常態化。そのうち私を突き飛ばしたり、大怪我をしない程度に物を投げつけてきたりなど、暴力まで振るってきたのです。それだけでもうんざりだったのですが、ここに来てなお、お前の責任だだの、家族が苦労してるのに何とも思わないのかだのと、ひろゆきの親族からの圧力も増していました。それでも、私は無視し続けました。そのうちひろゆきは、介護などから来るストレスで病院に入り浸りになりましたが、それでも私は手を貸しませんでした。すっかり弱り切ったひろゆきは、私を指さし、お前は人間じゃない、冷酷すぎるなどと言いましたが、そもそも初めに私を人間扱いしなかったのは義母たちの方です。それなのに、そんなことを言われるなんて、こんなおかしな話はないじゃないですか。義母が倒れてから1年も経たない頃だったでしょうか。いよいよひろゆきは入院することとなり、それを機に、ひろゆき一族の生活はドミノ倒しのように崩れていくことになったのです。ここぞとばかりに私がしたことは一つ。これまで受けた暴言と暴力の膨大な証拠をまとめ、関係者すべてに制裁を与えたのでした。義母には、これまでの怪我や後遺症の損害賠償と慰謝料を請求し告訴。義士にも同様に、怪我や後遺症の損害賠償と慰謝料を請求し告訴。規定には、度重なる暴言での慰謝料請求のほか、過去に私の車で単独事故を起こして弁償しなかったため、車両本体の税込み価格と、事故により、通勤に実害が出た分の損害賠償を請求。義妹にも暴言への慰謝料請求のほか、私の私物を無断で使用し、持ち出した分の賠償金を請求。そしてひろゆきには、義母の介護をめぐる暴言と暴力の記録をもとに告発し、離婚を要求しました。
これらは非常に手間がかかりましたが、手間をかけただけの価値はありました。私が弁護士をつけて強気で挑んだため、刑事告発されたひろゆき一族は、蜂の巣をついたような大騒ぎで、事実無根だと慌てふためくばかりでした。しかし、今更彼らが懸命に弁解したところで信用に値しません。怪我をした私の前で、わざとやっただの、お前なんかいなくなればいいのに、だの、次はもっとひどいことをしてやる、だのと口走ったことが証拠として記録されていましたし、その通りに行動に移したり、わざわざ周囲の人間に言いふらしたりしていたことが事実の裏付けとなったのですから。義母と義士の逮捕後は、外聞を気にしたひろゆき一族により、告訴を取り下げろと数時間の監禁をされ、恫喝、掴まれるなどの軽い暴力も受けました。私が隙をついて逃走し追放した結果、彼らも逮捕されましたが、私の時間的都合の関係で示談に、義母はその後、残念ながら年齢を理由に早々に不起訴となりましたが、その分、義士と徹底抗戦することにしました。そして、タイミングが良いと言うべきか悪いと言うべきか、この時期に義妹の婚約と義弟の就職が重なりました。義妹はちょっといい会社の後継ぎの男性と婚約していたのですが、婚約者両親による事前調査で現状を知られ婚約破棄。見えっ張りの義妹らしく、周囲には散々玉の腰だと吹聴して回り、すでに寿退社までしていました。退職の取り下げは当然聞き入れられず、会社に戻ることもできなくなりました。そして、義弟は幼い頃から抱いていた夢を粉々に破壊されることになりました。彼は特殊な業界に興味を持っており、大学の専攻も特殊な分野を専攻していました。将来の夢のために熱意を持って行動し、将来はここに勤めるのだとアルバイトまでしていた就職希望先でしたが、外聞を気にした先方により内定が白紙となったのです。ついでにアルバイトもクビになって、義妹も義弟も人生の一大イベントに失敗する形となりました。義士は裁判の結果懲役刑にかけられ、その間に離婚することになりました。二人の子供の親権を失った上に、慰謝料と養育費を請求され、子供たち本人の希望で面会もなしだそうです。こうした経緯を経て、私のもとに、ひろゆき一族から示談金が振り込まれることとなりました。その金額は破格で、ちょっとした家が建てられるほど。示談金とは別にお金を渡そうとしてくる者まで現れたのは驚きでした。その要因となったのは、おそらく義妹の破談が決まったことでしょう。親類たちはそれを見て、自分たちの娘、息子の将来を案じたようでした。さらに、義弟のことまで続くと、震え上がって私の実家に謝罪に訪れたものもあり、義士の実刑が確定すると、さらに重ねて詫びに訪れました。相手方がきちんと弁護士に依頼して、示談提示をしていれば、こうはならなかったでしょうから、どれだけ冷静に動けたかが肝だったとも言えるでしょう。そして離婚に至っては、全面的にひろゆきの有責が認められました。ひろゆきの暴言、暴力のほか、私が介護放棄をしたことに関しても、今までに私が受けた仕打ちから私が一切協力をしない宣言をしていたこと、ひろゆき自らが自分で責任を持つと発言していたことが有利に働いたのです。ひろゆきと共同名義だった家と預貯金も私のものになりました。これは生活費が完全に折半だったことも影響してのことでしょう。ひろゆきはその後も入退院を繰り返し、会社勤めもままならない体になったため、とうとう退職することになりました。それでも生活費を稼がなければいけない立場だったので、フリーターをしながら義母の介護をしつつ、義士と義妹と同居。義兄は私に対する対応がほとんど空気だったため、個別に訴えることこそしませんでしたが、義母の介護を自分の妻に押し付けようとしたため、別居することになりました。私が結婚して間もなく、亡くなっていた義父の遺産はほとんど私への支払いに消え、彼らが今、経済的に苦しい状態であることは言うまでもありません。まさに一家離散、笑ってしまうくらい思惑通りに全てが壊れていきました。私にひどい行為をした人間が仕事、結婚、家族、
財産とそれぞれ最も幸せとするものを失い、逆恨みすらできないほど打ちひしがれることになったのです。その様子は実に滑稽でしたが、多少の罪悪感もありました。一時、私がひどいことをされたからといって、人生を狂わせるほどの報復をしてよかったのだろうか。私の行動は正当だったのだろうか。ひろゆきは昔とても大切な人だったけど、ここまで憎むことができるだなんて自分でも信じられない。自分で自分が恐ろしい。悩み、落ち込んだこともありましたが、関わりのあった警察官や弁護士に肯定と励ましの言葉をもらい、カウンセリングを受け、その後は友人たちや身近な人にもこのことを打ち明けることができるほど、精神的に回復しました。そのうち恋人もできて、出所は嫌なお金とはいえ、慰謝料のおかげで金銭的な余裕もでき、人生がようやく上向いてきた心地でいます。振り返ってみると、私が有利に動けたのは、離婚を決意する以前から、どんなに小さなことでも、ギボラの行動を記録し続けてきたことが大きいのでしょう。私は離婚したくて記録を取っていたのではありません。大好きだったひろゆきに自分の状況を知らしめたい。被害妄想ではなく、悪意を持ってひどいことをされているのだ。私のことを分かって助けてほしいと思って動いたのです。この記録と録音は何年にもわたり、ひろゆきに突きつけるたびにやるせなさで泣き崩れていましたが、時間を経て立派な武器となってくれました。弁護士が言うには、離婚時に夫以外に慰謝料を請求する場合、短期的、単発的なものではなく、私のように長期にわたって証拠を集めた方が有利になるということだそうです。それにしても、一体どうして義母たちはあんなにもひどいことができたのでしょうか。結婚当初、まだ20代になったばかりだった私は、義母たちから見れば確かに未熟な嫁だったに違いありません。気をつけてはいましたが、至らない点はたくさんあったことでしょう。しかし、あれほどの仕打ちを受ける言われはありませんから、本当に疑問です。昔ひろゆきに聞いた話によれば、ひろゆきの祖父母も両親も男兄弟ばかりを可愛がって育てる典型的な男尊女卑の人たちだったと言います。そのため、義士と義妹までもが私にひどいことをしたのは、母親に同調し、結託することで母親の気を引き、愛情を示したかったのではないかということでした。私への行為もその延長だ。だから悪気はない。許してやってくれというのがひろゆきの言い分でしたが、それでは義弟の行為に説明がつきません。何にせよ、ひろゆきの一族に歪んだ考えが根付いていたことだけはわかります。ひろゆき一族への制裁がすっかり済むと、私は彼らから連絡のつかない場所で新たな生活をスタートさせましたが、ひろゆきからは実家宛てにたまに思い出したように連絡があるそうです。ひろゆきからの連絡内容は自分たちの近況報告と反省、謝罪、そして復縁を迫るものでした。自分たちの将来が不安なので支払った慰謝料等をそれぞれに返還し、分割でそれぞれから再び受け取る方式にしてほしいと訴える内容のものまでありました。いよいよ経済的に苦しくなってきての苦肉の策だったのでしょうが、私にとってはすでに切り捨てた過去なので返信もしていません。私からしてみれば、ひろゆきたちと過ごした結婚生活こそ生き地獄でしたが、ひろゆきたちにとっては今がまさに生き地獄のような生活なのでしょう。義母は体こそ介護を受けねばならない状態ですが、頭はしっかりしており、まだ若いため先の見えない介護の費用はかさむばかり。口の立つ義母でしたから、介護放棄こそされなくても、実質厄介者でしかないのでしょう。ひろゆきには義母の介護を私に簡単に押し付けようとしたことが、どれほど大変なことだったのか理解した上で反省しながら責任を取り続けてほしいところです。私のように逃げ出すこともままならないまま、ずっと親子で苦労をし続けるばかりの人生だと思うと、少しばかりかわいそうになりますが、それだけの仕打ちをしたから今こうなってしまったのです。ひろゆきたちは今の生活がいっぱいいっぱいで私に逆襲してやろうという気は起きていないようですが、
無視で済むうちはこのまま生還するつもりです。内容証明を出したり、弁護士を頼ったりという手も考えましたが、ひろゆきたちには離婚時にあれだけ苦労をかけさせられたので、さらにあの人たちのために自分の時間と労力を割くのは納得がいかないのです。この先、ひろゆきたちの実情を知ると沈んだ気持ちになることもあるかもしれませんが、それすら笑い飛ばせるようになるまで今後も頑張って生きていこうと思います。最後までご視聴いただきありがとうございます。では次回の動画でまたお会いしましょう。